この動画はユーグリーンとコーセルの提供でお送りします。こんにちは。今日はユーグリーンの 300W USB 充電器を分解検証していきます。ユーグリーンの提供なのですが、自社製品を分解して PR してほしいといった依頼です。USB 充電器の 300W というのは規格外と呼んでも良いのですが、果たして性能や内部の構造はどうなっているのか検証していきます。ちなみに今回使った USB 充電器は概要欄に購入リンクをまとめています。ぜひ見てください。検証を始める前に今日のスポンサーのコーセルの紹介です。どうぞ。皆さんコーセルのことは知っていますよね。超有名スイッチング電源メーカーです。今日はその研究開発拠点にやってきました。富山県にあります。早速中がどうなっているのか見ていきます。建物の中に入ると早速ショーケースがありました。ここにコーセルの電源がずらりと並んでいます。こちら電源もありますが、ノイズを小さくするためのノイズフィルターも作っているようです。こういった電源はどうやって作られるかというと、回路基板設計に加えて回路シミュレーターを使った検証、そして構造解析、流体解析、熱の解析とかですね、そういったソフトを駆使しながら作られます。ちなみにこちらの奥が全て評価スペースになっていて、ちゃんと動くかどうかも検証します。こんな風に作ったものが動くかも評価しています。これは回路好きにはたまらないですね。そしてできたものを電波暗室や EMC 試験室でテストします。ちなみに電波暗室5部屋あって高速で PDC へ回せます。見学してきて電源は電気回路設計だけではなく構造設計、解析など多くの分野が融合しているので、様々な工学のバックグラウンドを持った人が活躍していることが分かりました。もしこの動画でコーセルの仕事に興味が湧いた場合は概要欄にあるリンクからチェックしてみてください。まず全体の仕様について見ていきます。でかいですね。300W あります。充電に使えるポートは5つあります。こちら5ポートを同時に使えるという結構欲張りな構成になっています。USB PD3.1 に対応しています。この場合は 28V5A の最大 140W の出力です。パワー半導体には窒化ガリウムパワー半導体を使用しています。最近のハイエンド USB 充電器にはほぼほぼ必須のパワー半導体です。実際のポートを見ていきます。C1 だけが PD3.1 の最大 140W。先ほども言いましたが 28V5A です。C2、C3 は通常の USB PD でそれぞれ最大 100W です。もう一つ USB Type-C のポートがありまして、そちら C4 です。最大 45W です。そして一番下に USB-A があって、こちら最大 25W です。全部のポートの合計を合わせて 300W まで出力可能です。取扱説明書に電力の分配パターンみたいのが書いてあります。結構パターンがあって1ポート充電、2ポート充電、そして裏面にも書いてあります。3ポート充電、4ポート充電、そして5ポート充電です。ちなみに普通に使う分には電力要求の高い順で C1、C2、C3、C4 というように使っていけば OK です。C1 ポートに一番電力の高いものをつないでおくイメージです。ここからは性能の評価をしていきます。今回は性能の指標として体積あたりの電力と質量あたりの電力を計算しました。こちらの表です。左の列が今回検証する 300W USB 充電器。右の列は比較のための USB 充電器です。こちらも同じくユーグリーンから発売されている新製品の Nexode X100W です。ちなみに過去の USB 充電器分解動画でもこれらの数値をまとめています。ぜひ参考にしてください。概要欄の動画 URL から確認できます。まず実際に見ていきます。電力は 300W、USB 充電器としてはかなりの大容量です。重さは 868g、普通に重いですね。ケーブルも電化製品で使うケーブルなので持ち運びなどは想定しておらず、据え置きで使うことを想定していますね。完全に。本体体積も結構あります。100W の充電器と比較すると体積は 5.5 倍です。電力が3倍だから体積も3倍ぐらいに収まるというわけではないようです。次は2種類の電力密度を見ていきます。体積あたりの電力と質量あたりの電力です。これら2つの性能指標の数値は高ければ高いほど高性能ということになります。まずは体積あたりの電力です。1立方センチメートルあたり 0.53W となりました。この数字ですが 1W を超えてくると USB 充電器としては高性能かなといったところです。今回は 0.53W なのでそこそこの性能といったところですね。ちなみに比較のために用意した USB 充電器は体積あたり 1W を超えているので高性能です。次は 1g あたりの電力です。こちらは 0.35W パーグラムになりました。この電力のクラスだと 0.5W パーグラムを超えてくると結構いい線いってるなといったところです。
この 300W USB 充電器の電力密度の性能がそこまで高くないのは他ポートが影響しています。充電に使えるポートが5つあるので、その分内部の回路が複雑になったり、使う部品の数が増えるので重くなります。そういった理由で他の USB 充電器と比べた時に電力密度は低くなってしまうのです。このようなマルチポート USB 充電器は大体似たような傾向になります。次は性能指標の2つ目である電力の変換効率の測定をしました。今まで取り扱ってきた USB 充電器はポート数が少なく、かつ1つのポートで最大電力を取れることが多かったので簡単でしたが、今回はマルチポートの USB 充電器なので測定が少し難しいです。なので条件をいろいろと設定して電力効率の測定をしました。まずはこちらの C1 ポートだけを使った場合の変換効率です。横軸が出力電力、縦軸は効率です。出力電力の最大値は 140W です。最新の USB 充電器だけあって全体的に効率は高めです。ある程度予想はしていたのですが、低電力の時の効率は低めになっています。回路規模が大きいので内部で発生する損失はある程度大きいと想定しています。特に 2、30W しか出力していない低電力の時は回路規模に対して出力する電力が小さいので効率は低いという結果になっています。こちらの効率カーブを見てみると 20V と 28V 出力時に合わせて最適化設計されているような傾向が見られます。20V 出力の時の最高効率は 90%、結構高いですね。そして 28V 出力の時の最高効率は 91.8% とかなりの高効率になっています。USB 充電器の変換効率は 90% を超えてくると優秀と言って良いです。なのでこの効率の高さはさすがといったところです。窒化ガリウムパワー半導体の恩恵をしっかりと活用できています。次は 300W 負荷を取った時の効率です。こちらの3ポートを同時使用する構成で測定しました。2ポート以下だと 300W の電力を引き出すことはできません。C1 が 140W、C2 が 100W、C3 が 60W でそれぞれ10等分にして負荷を取りました。C1 の刻みは 14W、C2 の刻みは 10W、C3 の刻みは 6W といったところです。こちらが効率カーブです。先ほどと同じ横軸は出力電力、縦軸は効率です。横軸は 300W まで増えています。だいたい 200W 前後で最高効率になりました。91.6% です。効率としてはやはりかなり高いと思います。次はこちら損失カーブです。縦軸を損失に変えました。電力が増えていくとそれに比例して損失も増えていくといった特性になります。300W で動作している時の電力損失は 31W でした。正直この筐体で 30W の電力損失というのは動作条件としてかなり厳しいのではないかと思います。次は温度測定です。300W 全負荷時の温度測定をしました。こちらでちょっと問題が発生して外装温度がだいたい60度くらいになってくると C1 の出力が止まるといった現象が起きました。今回2台使って同じ測定をしていますが両方で同じことが起こっているので再現性のあることかと思います。300W の状態で20分程度使うと電圧を出力しなくなります。多分ですが中の温度が上がりすぎて故障防止のために出力を止めているのだと思います。なので加熱保護が働いた状態での最高温度は60度ということになりました。多分中身はもっと熱いです。逆に考えると加熱で壊れる前に機能を止めているのでしっかりと加熱保護が働いている証拠と言えるかもしれません。ただこれは製品としてはどうなんだというふうに思ってます。定格 300W と書いてあるのなら 300W で連続で運転しても問題なく動作する必要はあります。今回の製品開放型ではなくて密閉型の製品です。放熱関係はかなり厳しいかと思いますがここはもっと頑張るべきところでしたね。300W で長時間連続使用するといった場面はほとんどないかと思いますが20分程度全負荷で使う場合は要注意です。ここからは分解検証に進んでいきます。こちらにある程度分解したものを用意しました。中を見ていきます。こちらが中身です。こちらのプラスチックのカバーの内側には熱伝導シートが貼られていました。熱伝導シートの面積はかなり広く取られています。こちらの電源本体の3面分が熱伝導シートに触れるといった設計です。
こちらの電源本体側を見てると一周ぐるっと金属のシートで巻かれています。そして USB ケーブルが刺さるところにも金属シートが1枚あります。反対側ですね。電源ケーブルが刺さる方向ですが、こちらはシートはかぶさっていません。ですが、こちら内側をよく見てみると金属シートが中に隠れています。こちらの金属シートについては熱伝導の役割もあるかと思いますが、ノイズを外に出さないといった役割も担っているかと思います。ですが熱を逃がすという目的が大部分かと思います。この電源で 300W しかも密閉型で処理するので放熱についてはかなり厳しそうです。このように金属のシートを巻いたり、そして熱伝導シートを使ったりしてなるべく放熱しやすいようにしています。ちなみにこちらの金属シートは基板自体にハンダ付けされています。取り外すのはなかなか難しいです。外装の金属を剥いてみました。こちらです。こちらの金色の金属、厚さは 0.6mm とかそのくらいですね。結構硬めの金属です。このように磁石にはくっつきません。ですのでアルミかステンレスかそんな感じの材料でできていそうです。銅で作ると結構高くなってしまうかと思うので銅は使ってないと思います。USB 端子の面にあった金属も取り外しました。こちらはかなり薄めの金属でできています。結構ペラペラしています。前面を囲っているシールドと同じように金属にはくっつきません。これは振動対策かと思いますが、ハンダ付けされている足の部分にゴム足がくっついていました。USB 端子が実装されている基板の上には灰色の熱伝導シリコーンが充填されていました。ここに使っている部品やインダクターなどについては後で詳しく見ていきます。結構発熱厳しいんでしょうね。コイルの中にも熱伝導シリコーンが充填されています。さらに分解しています。黒色のプラスチックシートが一面にぐるっと巻いてありました。そしてその内側にも熱伝導シートがあります。この辺り結構凹凸のある部品が多いです。特にこのインダクターであったり変圧器なんかは他の部品と違って結構デコボコしています。なのでその段差を埋めるために熱伝導シリコンをこの辺りに一度充填してからさらに熱伝導シートを貼り付けるといった構成になっています。電解コンデンサーの防爆弁を覆うように熱伝導シリコンと熱伝導シートが貼り付けられていました。これはどうなんですかね。これくらいだったら多分防爆弁の圧力の方が強いので逃げてくれるとは思うんですけど、ちょっと何とも言えない感じですね。こちらの USB 端子が載っている基板の裏側を見てみると、こちらにも金属シートが隠れています。こちら基板と熱伝導シリコーン、黒色の樹脂、そして金属シートです。基板と金属シートで熱伝導シリコーンをサンドイッチする構成です。かなり手の込んだ構造になっています。こちら基板の裏面を見てみると、こちらにもさらに金属シートが貼ってあります。もちろん樹脂とセットです。はい。これも後でお見せします。こちらの金属板を剥がしてみます。そうすると IC 系の部品が見えます。さらに発熱の大きい部品については熱伝導シリコーンが塗られていました。固まるタイプのやつですね。他の部分についてもやはり熱伝導シリコーンが使われています。ある程度分解が終わったので回路について解説していきます。回路は主に3ブロックに分かれています。入力部分のフィルター回路、メインの電力変換部分、そして USB で使う電圧の変換回路です。このざっくりと書き起こした回路図を使って解説していきます。まずはフィルター回路周りを見ていきます。実際にはフィルター回路と電波整流回路の部分です。この辺りに相当します。まずはこちらの回路、フィルターが乗っかってます。回路図で言うとちょうどここの部分です。ヒューズ、NTC サーミスタ、フィルムキャパシタ、そしてコモンモードチョークです。昔からあると思うんですが、フィルター回路をこういった基板に乗せてしまうやり方が多いですね。今回フィルター回路はかなり気合を入れた回路構成になっています。300W なのでノイズもそこそこ大きいかと思います。なのでノイズを外に出さないようにフィルターの段数も多くなっています。先ほど見た小型のコモンモードチョークコイルと大型のコモンモードチョークコイルが使われています。こちらです。平角線が使われています。今回 300W の電源なので電流は 3A 程度流れます。なので平角線を使って電流容量を稼いでいます。あとは平角線を使った方がコイルの巻き数取れますからね。こちらの電波整流回路ですが2並列になっています。こちらの金属シートを取り外すとこの部分にダイオードブリッジのモジュールがあります。損失を分散させることで一つ一つのダイオードブリッジの温度上昇を抑えているようです。やっぱり今回の回路熱設計が非常に重要ということでしょうか。ちなみにこちらのダイオードブリッジ、金属シールドをヒートシンク代わりにしています。ただヒートシンクとはネジとナットで固定されているので、
これ組み立てるのものすごく大変なんじゃないかと思います。設計者は製造担当から怒られてるんじゃないでしょうか。この後さらに CLC のフィルター回路がある、そういった構成になります。次は電力変換部分の回路です。こちらは力率改善回路と LLC コンバーターが使われていました。力率改善回路ですが PFC 回路とも呼びます。こちらの PFC 回路と並列にダイオードと NTC サーミスタが入ってます。これは電源投入時の突入電流防止の回路です。こちらが PFC 回路のインダクターです。さすがに 300W クラスになってくると非常に大きくなってきます。ちなみにこちらが今回使われている電子部品で一番大きいです。こちらのスイッチには窒化ガリウムパワー半導体が使われていました。回路の裏側に表面実装されています。メーカーはナビタスです。こちらのスイッチと直列にビーズ状の磁性体が入っています。多分スイッチング速度が速すぎてとんでもない量のノイズが出ているかと思います。なのでこういったものを入れているのかなと予想しています。これについては後付けのノイズ対策かもしれないですし、もともとこのような設計をしているのかもしれません。この回路でもう一つ驚いたのが PFC 回路のダイオード、ちょうどこの部分ですが SiC ショットキーバリアダイオードを使っていたことです。単価ケイ素と呼ばれるやつです。グローバルパワーテクノロジーという中国のパワー半導体メーカーが作っていたものです。中国であってもこのような高性能なパワー半導体を作ることが可能となってきています。通常この部分はシリコンのダイオードを使うことが多いです。今回は少し金のかかっている構成ですね。こういった PFC 回路はハードスイッチングになるところなので GaN-FET を採用してスイッチング損失、音抵抗を下げていく設計思想かなと思いました。SiC を使っているのも良いです。そして次はこの部分、電解コンデンサーが2つ、裏面に MLCC が4つ並列に接続されています。こちらの電解コンデンサは ACON 製です。105度品です。次、こちらが LLC コンバーターの回路です。これが変圧器。やはり変圧器も 300W クラスなので結構大きいですね。そして LC の共振回路を作っているわけですが、こちらの別基板に LC 回路は実装されています。LLC 回路の変圧器とは別にインダクターを追加することで共振周波数調整しているのかなといったところです。LLC コンバーターに使われているスイッチ、1次側、2次側ともにインフィニオン製の N チャンネル MOSFET でした。LLC コンバーターはソフトスイッチングができます。なので、GaN を使わなくても実はそこまで損失は大きくならないといったところでしょうか。通常の N チャンネル MOSFET を使っているのではないかと予想しています。ちなみに PFC 回路と LLC コンバーターの制御は NXP セミコンダクターズの電源 IC を使って制御しています。こちらの二次側の整流回路の制御も同じく NXP の電源 IC を使っています。ちなみにこちらの電解コンデンサーですが、ポリキャップと呼ばれるものが使われています。多分高分子系のやつですね。そして最後、USB で使う部分の電圧変換回路です。これについては別基板となっています。今回測定はしていないのですが LLC 回路の出力電圧は 30V くらいかと思います。こちらの端子がちょうどこの部分で、そして USB 基板のこちらにつながってくるわけです。単純な高圧コンバーターが5回路分入っています。マルチポート USB 充電器はやはりそのポート分回路を用意しなければいけません。インダクターもしっかり5個使われています。これが C1、C2、C3、C4。これが USB-A です。USB の PD コントローラーですが iSmartWare から発売されている PD コントローラーと高圧コンバーターを同時に制御できる IC が使われています。 SW35 シリーズですね。やはり PD コントローラーが5ポート分必要になるわけですからマルチポート USB 充電器は回路規模が大きくなりがちです。ここまで 300W USB 充電器を分解してきました。まとめに入る前に今日のスポンサーの Ugreen の紹介です。どうぞ。今日分解した NEXOD シリーズのさらに新しい NEXOD X シリーズが発売されました。ラインナップは 65W、100W、160W の3つです。65W と 100W についてはそれぞれ3ポート同時充電、160W については4ポートあって同時充電可能です。しかも一つは PD3.1 の 140W 充電に対応しています。効率についても測定しましたが 88% から 90% 台で動作するのでなかなか良いです。概要欄に新発売の NEXOD X シリーズの Amazon リンクを貼ってあるのでぜひチェックお願いします。
というわけでまとめに入ります。今回分解した USB 充電器 300W と非常に大型のものでした。少し前まではパワー半導体と制御回路が一体になった電源 IC を使うことが主流でしたが、ここ最近 USB 充電器の電力はどんどんと高くなってきています。そういった用途に対応する電源 IC は今のところ少ないです。なので今回の 300W USB 充電器もそうですが、パワー半導体と電源 IC を別々で組み合わせて作るというのがここ最近のトレンドのようです。パワー半導体や制御 IC などの重要な部品については中国メーカーが入り込む隙間というのはあまりなく、実績のある欧米メーカーのものが採用されていました。中国メーカーの SiC ショートキーバリアダイオードが使われていましたが、こういった一部のハイスペックな部品については中国メーカーが採用され始めているようです。USB の PD コントローラーなんかは中国メーカーのものが多用されていました。今回こちらの電源を分解してきましたが、なかなか面白い電源かと思います。ただ 300W 連続運転で温度保護が働くというのは唯一の不満点です。ただ普通の人はそんな使い方しないと思いますので、あまり気にする必要はなさそうです。というわけで、もしこの動画が役に立ちましたらコメント、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは最後まで動画のご視聴ありがとうございました。動画の最後になりますが、一見チャンネルを企業の PR に活用するのはいかがでしょうか。一見では製品の宣伝、工場見学、アウトリーチ活動、人材採用への活用など幅広く対応いたします。これ以外にもお気軽にお問い合わせください。動画を作成すればその後は再生され続けて動画が代わりに営業してくれます。やるなら早くをお勧めします。実績や詳細は概要欄にあるメールアドレス、ホームページからご連絡ください。それではご連絡お待ちしております。一見が作ったブレッドボード基板や配線済み LED 製品などの電子工作グッズを販売中です。詳しくは概要欄から。